トベルツァ川は、ロシアのトベリ州を流れる河川でボルガ川の左支流である。バル大丘陵のブイシニー・ボロチョークの町のすぐ東に発するが、現在の水源は、ブイシニー・ボロチョークの南にある、スタロ・トベレツキー運河とされている。この運河のもう一方の先は、ツナ川上流にあるダム湖、ビシュネ・ボロツコエ湖につながっており、ツナ川の流量の80%はこの運河を経て、 トベルザ川方面へと流れる。トベルザ川は11月から1月初頭にかけて凍結し、3月末から4月にかけて氷が溶ける。川沿いの主要な町には、トルジョークとブイシニーボロジョークがある。また、トベリ州の州都、トベリは、トベルザ川とボルマ川の合流点にある。トルジョークの下半の風景中世以前には、スカンジナビアと、 ビサンチン帝国とを結ぶバリアーグたちの交易路は、ムスタ川やツナ川を遡り、V シニーボロチョークで川から船や荷物を引き上げてすぐ、近くのトベルツァ川に下ろしていた。ピョートル一世の地勢に、ロシアの首都は、モスクワから、バルト海に面したネバ川川口のサンクトペテルブルクへ移されたが、モスクワなどロシアの内陸部と新首都、サンクトペテルブルクとを結ぶため、 綱川とトベルツァ川とを結ぶ運河が、ブイシニー・ボロチョーク市内に建設された。この運河は1709年に完成し、19世紀初頭にマリーンスク運河ができるまでは、ボルガ水系とバルト海とを結ぶ重要な水路であった。ありがとうございます。